次の曲は、オワントの曲の
オアフですごく素敵なところ、マノアですのところです。マノアでいつも霧雨あるし、虹も beautiful rainbow で。マノアのところでもすごくきれいな女神もいます。その女神の前はトゥエ姫です。この曲はトゥエ姫です。This next song isすごく美しい曲です。So it speaks of those white お花 and this タヒチのお花はすごく有名なお花です。テティアリです。So この曲はテティアリのティー。
This next song is a 可愛いとの曲です。可愛いともうそのシーンはすごく美しい。すごく素敵な山、ワイあれあれ、beautiful 川もあります。So this song is entitled ねあなかわいい。カメラマンさんCD を出されるんですよね。 CD のタイトルを教えてください。
カナニオペレです。カナニは美しい、ペレis 夢の風の恵みさ、その作曲です。カナニオペレ。そうですね、カナニオペレという CD もうすぐ発売になります。どうぞ皆さん、チェックアウト、ホームページお願いします。では最後にみんなでハワイアロハを歌って終わりにしたいと思います。ハワイのイベントでは一番最後にみんなでハワイアロハを歌って、そしてイベントが終わった、無事に成功した、楽しかった、そういう気持ちをシェアする習慣があります。ありがとうございました。エノスパハワイアンフェスティバル、これで終了させていただきます。皆さん楽しい2日間お過ごしいただけましたでしょうか。ダンサーの方々、本当に遠くから、そして地元からご参加いただきありがとうございました。そしてカベナララオカラーマンさん、最後にライブマーハロー